るんちゃん、こんにちは。こんにちは。来た。なんかもうね、ちょびひげちゃんって言われてるらしいよ。ねちょびひげちゃんなの。ゲーって言ってたけど。こんにちはって。何やってんのこんにちは。こんにちはって。わかったはい。